戦、はい、三冠ヘビー級選手権試合、はい、ということで、三冠挑戦するのは、はい、去年の三冠戦臨むのは10月以来ということになるんですが、そうですね、まあ、そうですね、まあ、まあ、今回新生全日本の船出ということで、まあ、とにかくその決意も新たにやっていこうというその中でですね、その三冠戦組まれたということで、とにかくそのこれからの全日本を象徴するような試合をしたいなという気持ちありますよね、はい。試合内容に関して言えば、去年、おととしと、はい、2年連続ベストバウトになりました、はい、ただ、2戦とも小林さん惜しくも負けてらっしゃるということに対してやっぱりどういうお気持ちですか。そうですね、やっぱりそれが悔しいですよね、やっぱり、うん、そのベストバウトに選ばれたということはすごく嬉しいですけど、その2つも負けてるっていうのがね、やっぱり悔しいですよね。ねえ、まあ、全日本プロレスの仲間としてね、はい、三沢さんと一緒に試合内容で盛り上げるっていうのは、それは、ある意味ね、そのプロスポーツ選手として、使命感あると思うんですけども、小林健太というレスラーだけを考えた場合に、はい、本当にその今回は三沢体制に花を添える存在で終わってしまうのか、それとも本当の意味で信じては築いていくのか、これはあの小林ファンにとっては非常に気になるところだと思うんですけど、はい、その辺りいかがか。もうそれはもうもちろん、もうリング上ではね、もうそういう社長とか役員とかそういうものは関係ないですから、まあ今こう三沢さんが新社長になってですね、まあ何かと社長業が忙しいということはこういろいろマスコミとかね、そういう雑誌とかでいろいろ言われてますけども、もう今日の試合はそういうものを全て関係なしで、まあ、そういったものはもうなしで、本当のリングでもそのレスラー、三沢というレスラーと小林健太というレスラーがもう一対一でやり、その本当のそのプロレスをやりたいという気持ちですよね、そういうもう他のものはそういう他のそういうことは関係なしに、純粋な気持ちでそういう試合をやりたい、ね、やっぱりその過去もう三冠戦は4試合三沢選手とやってるわけですが、はい、いずれ も勝てなかったと、はい、やっぱりリベンジを果たしたいという気持ちは当然です。それしか考えてないですよね、うん、やっぱりそうやって本当の意味でね、この三冠戦で今2回勝ってるわけですけども、うん、2回とも三冠戦では勝てないわけですから、だからとにかくこの三冠戦でですね、勝って、三沢さんに勝たないことには本当にそういう、まあ新時代宣言というのをしたんですけども、やっぱり三沢さんに勝たないと本当の意味のそういうものは来ないと思うんですよね、新時代というものは来ないと思うんですよ。だからとにかく三沢さんに勝つことが大事かな。思えばあの去年の6月このシリーズの最終戦で、はい、川田選手を破って、新時代宣言されて、はい、その間三沢選手は欠場されてて、はい、三沢選手が戻るまで小林選手はあのマットを支えてたわけですけれども、いくらチャンピオンであってもエースは三沢光晴でしたよね、はい、やっぱりそういうことに対してもなんとかこう今日の試合を境にそういうものを打破していきたいという気がします。そうですね、まあそういう悔しい思いもしてきましたし、まあ、いろんな経験をしてきましたしね、とにかく今日は、打倒三沢、その気持ちでだけですよね、本当にその気持ちをぶつけたいと思いますよね、はい、最後に小林選手にとって三沢光晴とはどういった存在ですか。うん、まあ本当にね、大きい存在であるし目標であるし、でも超えていかなくちゃいけない、超えていかなければ
次の自分というものはないんで、とにかく大きい壁ではありますけども、超えていきたいとそう思います。はい、頑張ってください。はい、いよいよ三冠ヘビー級選手権試合という今のお気持ちを聞かせてください。そうですね、東京ドームとね同じように、なんかちょっとだいぶ落ち着いてますけどね、自分なりには。2年連続のベストバウトに行った、三沢小橋という戦いなんですけれども、今日三沢さんなりにその、やっぱりその内容も問われていく試合だと思うんですけど、どう捉えてますか。そうですね、やっぱりね、2年連続っていうことでちょっとそういうプレッシャーはちょっとありますけどね。本当だから今日ね、3年連続取れるかどうかっていうのに関した場合はね、やっぱり俺がお客さんだったらね、俺もちょっと見に行きたいかなっていう気持ちがね、自分なりにはあるんでね。だからそれぐらい、いい試合できるとは思ってますんで ね。小林選手は過去4度の三冠戦でいずれも三沢さんに負けているということで、かなり気合い入ってましたね。そうですね、だから実力的にはもういつね俺が負けてもいいぐらいの実力持ってますからね。ただたまたまね、その日のコンディションとかね、運で勝ってきたようなもんですからね。ただ俺もまだまだ負けられないっていうかね、若いやつの壁になっていたいっていうかね、いう気持ちはすごい持ってますんでね。でも負けるちょっと怖い相手ですけどね、気持ちだけはちょっと負けないでいたいかなっていうのがありますんで、頑張ります。あともう一つ、今までの戦いと違うのは、三沢新体制の第一本の最終戦であるということで、三沢さんご自身 もういい形で締めくりたいという気持ちはかなりあるんじゃないですか。それとこれとはね、また今日はほら小橋と戦うのはレスラーとしての三沢ですからね、それは別にそんな全然気にしてないですから、あんまりそういうのは意識してないで戦えると思うんでね。はい、三沢選手にとって小橋健太というレスラーはどういう存在ですか。そうですね、もう生まれついてのレスラー、俺より多分レスラー向きだと思うんですよ、年がら年中プロレスのことを真剣に考えてますし、練習もね人一倍やりますし、だからそのうち俺をね、やっぱり実力的にも追い抜いていくのは小橋だと思ってますしね。もうそれまでは俺もそんなね簡単には引き下がれないしっていう、今いい感じでね関係を持ってますんでね。小林選手は三沢選手のことを最強のライバル、大きな壁と言ってました。だからそう思ってくれてる限りはね、俺も大きな壁でいたいし、やっぱりね俺はやっぱ気持ちで、体とかね力ではやっぱり負けますんでね、気持ちだけでは勝っていたいんでね、そういう気持ちがなくなったら小林にも悪いし、若いやつにもやっぱりお手本にまだなっていたいしね、そういう気持ちだけは持っていたいと思ってますんでね。最後に、この試合を通じてファンの皆さんにどういうところをこう見てもらいたいと思いますか。そうですね、だからもう本当、全日本プロレス、これからね新しいこのシリーズから新しく出発しましたけどね、これからの本当の、昔と違ったプロレスというものをね、俺と小林の戦い、試合を見てね、プロレスがこんなに変わったんだっていうのを分かってくれたら嬉しいかなと思ってます。頑張ってください。はい、頑張ります。ありがとうございました。去年の6月12日、川田を破って2度目の三冠に就いた小橋は、高らかに新時代宣言を歌い上げました。今日からが始まりです。その言葉に偽りはなく、常に全日本の改革の旗頭として先頭を走ってきました。バーニングのトップとして体を張り、レイダーとの戦いで己の魂を磨き上げました。今日1年前から始まった小橋の記念日を明日に控え、これまで見事のなかった三沢という名の扉をこじ開け、その先にある真っ青な大地を踏みしめることが果たしてできるんでありましょうか。三冠ヘビー級選手権試合、全日マット改革のメッセンジャー、それが小橋健太。
ブルーのマットに歩を進めます。チャレンジャーの小橋健太、あの 10.31 去年の実力をこのマットで晴らすことができるか。今小橋がリングに立ちました。6万5000の大観衆に見つめられた東京ドームでの戦艦開幕、三沢政権復活に送られた大歓声は全日本プロレス新たな船出の奇跡にも似ていました。誰もが認めた時代のリーダー三沢光晴、三沢が走り続けるうち、それがすなわち新しい王道。防衛回数は三沢時代の道しるべ、王道街道を2人旅、全日本の頂上対決。小橋との対決はこれすなわち全日本プロレス。さあ三沢がリングに立ちました。チャンピオンの三沢、そしてチャレンジャーの小橋、このお二人に日テレジェニック99の皆さんから花束の贈呈が行われております。真新しいコスチュームを身につけてこの日本武道館のリングに立ちました小橋健太、そしてチャンピオンの三沢光晴です。ミニテレ賞、この試合は PWF が認定するインターナショナルヘビー級、PWF、UN、そしてインター3本のベルトが三沢の右手に今束ねられています。その先にいる小橋健太、このベルトを持つ者が新しい全日本プロレスの座標軸です。三沢の手から一旦3本のベルトが本部に戻ります。そしてオレンジ、その2色に限定された紙テープがブルーのマットに投げ込まれました。99スーパーパワーシリーズ最終日本武道館大会三冠ヘビー級選手権試合、チャンピオン三沢対チャレンジャー小橋、三沢にとっての初防衛戦になります。戦いのゴングが打ち鳴らされました。三冠ヘビー級選手権試合60分日本勝負、チャンピオン三沢対チャレンジャー小橋健太であります。場内の歓声は真っ二つに割れました。全日本プロレスが今見せる最高のカード、全日本の聖地日本武道館で行われます。腕を取ってグラウンドの体勢、まず小橋が優勢に試合を進めていきます。腕ひしぎ逆十字の体勢です。ロープに逃れます三沢光晴です。三沢が場外にブレイクです。放送の解説は週刊ゴング竹内浩介さんです。竹内さん、はい、まず小橋が意外な入り方をしました。そうですね、腕ひしぎから入っていきましたね。この2人の対戦となりますと、どうしてもそのエルボーあるいはチョップ、そういった立ち上がりがこれまでは多かったんですが、意外な攻め方でまず小橋が入ってきました。その立ち上がり方の意外さを突かれたが、三沢が少し時間を間を取ってリングに戻ってきました。もう一回リングの中央、スタンディングのヘッドロックは小橋健太です。ぐっとロープ際に押し込んでいる三沢、ロープに飛ばそうというところ、ぐっと腰を落として小橋も耐えました。この2人の三冠戦ということになりますと、去年の10月31日、心は同じく日本武道館大会、抱え上げてもう一回戻します小橋健太です。小橋にとっては7ヶ月ぶりの三冠戦になります。この時チャンピオンだった小橋が三沢に敗れて3度目の防衛に失敗しました。
小橋健太から見て三沢光晴との三冠戦は過去これまで4戦全敗です。そのうち2回はチャンピオンだった小橋が敗れてベルトを奪われているということになっています。いずれも3度目の防衛で三沢にストップをかけられました。三冠戦では5度目の対決になります。チャンピオン三沢対チャレンジャー小橋健太。さて竹内さん、まず静かな立ち上がりでこの展開をどう見ますか。まあ、とりあえず小橋はですね、相手が読めない相手だけにじっくりまず攻めてですね、相手の出方を伺おうというところでしょうね。なるほどね。やはりその終盤にかけてのスタミナ勝負になりますとどうですか、小橋ですか。そうです。しかし三沢のスタミナも無尽蔵のものを持ってますからね。はい、そのあたりはもうこの同じ四天王という枠組みの中、この二人の実力差というものはもうどうですか、ないと考えてもいいんでしょうか。ただこの戦いですね、やっぱり今回の場合はね、果たしてその紙一重の戦いをファンが期待しているのか、やっぱりこの際三沢時代なのか小橋時代なのか、はっきり決着をつけてほしいという部分もあるでしょうね。なるほど。ジャイアント馬場凪也とあの 5.2 東京ドーム大会でベイダーを破ってチャンピオンになりました第23代の三冠チャンピオン三沢光晴です。そしてところは同じく日本武道館で去年小橋は川田を破って三冠チャンピオンになりました。その時に新時代宣言。さあチョップでかわして逆水平打っていく、手下げりで打ってきた小橋健太、もう一回グラウンドに持っていきます。なんとか切り返そうという三沢ですが、その反撃の突破口がなかなか見つかりません。去年の6月12日この日本武道館で川田を破って三冠についた小橋が、これからが始まりです、そういう言葉を残して新時代宣言をしました。そのまま新時代を作ろうかという小橋、ただその前に三沢が立ち戦っています。もう一回グラウンドのフットロック、これを返していった三沢、距離を取ってエルボーを打った。さあ三沢がロープに飛んで、あっとフライングショルダー、立ち上がって三沢巻き投げた、素早い攻防です。惜しみない拍手がこの両雄に送られます。60分日本勝負の三冠フリー級選手権試合です。首にやはりどうしても古傷を持っている三沢、今のグラウンドのヘッドロックがずっしりとそのダメージが残りつつあるのかもしれません。5月2日東京ドーム、あのジャイアント馬場が引退した日にベイダーを破って第23代のチャンピオンに返り咲きました三沢、これが実に5回目の三冠大冠になります。そして今日がその 5.2 以降初めての防衛戦、初防衛戦になります。通算防衛回数は三沢は19回、これはもちろん歴代チャンピオンの中では最多です。バックに回って、さあクリッと回って、今度はグーッと小橋の首のあたり、腕も取っています。この小橋三沢の三冠戦が静かな立ち上がり、グラウンドの攻防です。あるいは竹内さん、これは長期戦を睨んでのという立ち上がりなんでしょうか。まあ、過去4回の三冠戦を見ても全て30分以上の戦いですからね。そうなんですね。これは当然やっぱり長期戦考えると思いますね。過去4回三冠戦、この2人トータルで実に2時間34分21秒という勝負を演じています。そのうち4回全て三沢が勝っています。この三冠戦という舞台で初めて小橋が三沢を超えることができるかどうか、全日本の新たな門出、その船出、どちらが主導権を握るかが大きな注目。さあブリッジで耐える三沢、それをぐーっと返していきます。バックに回りました三沢光晴です。徐々に両雄の体にうっすらと汗が光ってまいりました。グラウンドの腕を取り返しました小橋健太です。四天王と呼ばれてもうだいぶ久しくなりました。そのメンバーの中にあって小橋が一番若い存在です。ただその小橋が先日札幌の試合で、四天王揃い踏みの試合で小橋がラリアットでホールを奪いました。その試合が小橋にとっては一つの区切りとなっています。四天王の戦いも新たな時代に突入して、さらにその中でどういう主導権を取っていくのか、3本のベルトをかけた今日の三沢対小橋の一戦です。さらに三沢の腕を絞り上げていきます小橋健太、リング中央で、さあその三沢のロックを強引に解こうという小橋健太、各
過去4戦は全て三沢の勝ち。そして97年10月21日と去年の10月31日は共に年間ベストアウト、プロレス界の全ての試合における最高の試合の賞を獲得しました。さあローリングを壊していった、バックに割った、バックに割った、ジャマン投げるか、ジャマン投げる、殺し、バックを取り返した三沢、フライングメイヤーです。試合がもう1回落ち着きます。竹内さん、この場内の動力分かるところがありますね。やっぱりちょっとね、この意外な展開が展開なんですよね。いつもでしたらパーティーとかエルボーの打ち合いとかですね、結構派手な動きになっているんですよね。そうですね、お互いにやっぱりまずじっくり攻めたんですよね。立ち上がりからエルボーちょっとそうだな、高い展開がご覧の表情、いい表情ですね。そうですね、力がイエーと両の腕に込められています。その腕で3本のベルトを手にするのは果たしてどちらか。サーフボードホールドに取ります三沢です。立ち上がってスタンディングの体勢になります。場内もこの静かな、そして意外な立ち上がりにちょっと戸惑い、また大きな歓声を送っています。両雄の力比べです。すでに小橋の胸のあたりには滝のように汗が流れ落ちています。力が込められます。両雄60分一本勝負、その立ち上がりは意外なほどに静かです。ただ静かな中にも内に秘めたる闘志というものは十分感じられます。強引に切り返していこうという小橋。さあ立場が逆転するか。さあ今度は小橋が攻めます。あの入場の時の大歓声とは打って変わって、この2人の手に汗握る攻防に1万6300人のお客さんが今は見入っているという状態です。それにしましてもこの全日本プロレス新体制になってまず三沢が陣頭指揮を取っています。去年から新時代宣言をしている小橋、はい、この2人には時代をかけた一つの大きな戦いになりますね。小橋が時代を作ると言ってもね、これは単なるやっぱり三沢に勝つことだけやっぱ時代を作るってことじゃないですね。やっぱり歴史的な背景、やっぱり三沢がやっぱりその鶴田を超えた時はやっぱり大量離脱という問題があり、そうですね、やっぱり歴史的な大きな転換期にですね、大きな勝利を得るということはやっぱり非常にやっぱり時代の後押しになるわけですよね。なるほど、そういう面で今はやっぱり小橋にとって最大のチャンスですね。小橋にとってまさに三沢超え時なわけですね。今超えることに一番価値があると思いますよね。なるほど、さあ切り返して、もう一回切り返して、バックに待った、バックに待った、おっとクロッと1回転、三沢エルボー打った。さあ試合が展開早くなるか、いやもう1回グラウンドに持ってくるのか、クロッと1回転してエルボーを落とします。背中のあたりにエルボーを落としました。これも珍しい展開ですね。そうですね、試合がちょっと動き始めました。もうしかし両雄ご覧のように大量の汗、滝のように滴り落ちています。いかにこの静かな攻防の中にも力が入っているかということですね。そうですね、ロープに飛ばしてドロップキック、アゴの先端クリーンヒットしました。三沢のドロップキックです。すでに勝負タイムは10分を経過しています。そして今またそのドロップキックの後にスリーバーホールドの体勢に入りました。三沢にとってはこの日本武道館、全日本プロレスの聖地は非常に相性のいい会場です。92年8月22日に武道館でハンセンを破って以来、三沢はこの武道館での三冠戦は実に19勝1敗、ウィリアムスに1回敗れただけです。この日本武道館には圧倒的な強さと相性の良さを誇っています。全日本プロレス新たな船出となった99スーパーパワーシリーズ、そのシリーズ最終を飾る三冠戦、三沢にとっては一ついい材料ではあります。逆水平チョップを打っていく小橋、ニュートラルコーナーにミサワを振って、さあミサワカットしてエルボー打った、一発で倒れた、天を仰ぎます小橋。一発から一気加勢にという流れではありません。サイドスープレックスの体勢で落としていった。このサイドスープレックスもミサワにとっては実に珍しい。そういえばこの三冠戦にあたってはミサワはエメラルドフロージョン、そして小橋はあのアルゼンチンバックフリー側からの垂直落下を落とし、その技が出るのではないかという声も上がっています。エルボーを振り下ろしました三沢。さあ小橋が歯を食いしばっています。ロープに飛ばされてエルボーを打たれた、
もう一回今度は三沢が上手をつけて飛ばず引く、エルボット逆水平。さあここから試合が一気に動いていくんでありましょうか。エルボーを小刻みに打った三沢、そして小橋を、いや小橋が切り返していった、逆水平を打った、エルボー打つ、逆水平手下げに寄っていきます、エルボー打った、三沢も立ちはだかります、ローリング手下げにもう一回つか、今度はキックだ、ローリングで去って決まった、武井さん完璧な手下げでしたね。今のはいい入り方をしましたね。そうですね、まさに遠心力をフル活用。さあ小橋がこの試合における一歩リードの状態になりました。4回3回戦ではまさに苦い思いをしてきました小橋健太、3回戦でこの時代で三沢を超えること、そこに今日の小橋の勝利の大きな意味があります。首を押さえます三沢、5回目の3回タイトル奪取、そして今宵が初防衛戦です。三沢をロープに飛ばしてキッチンジンクだ、連発で持っていくか、連発です、早めてどうするんだ、バーッとストバックに落とした。竹内さん、今日は何かこう意外な技の応酬ですね。やってますね、ちょっと過去4回の三冠戦ではあんまり見られない技が多いですね。そうですね、ですからこの後の展開というのも、まあ、正直申しまして全く読めません。四天王の争いということになりますと、どうしてもその序盤からラッシュラッシュ、非常に激しい展開が多いんですけれども、全く趣が違います。さあどっしりと腰を落としました小橋健太です。187センチ118キロ、小橋健太の体が三沢の腰にどっかりと落ちていました。後頭部、後ろ髪を掴んだ小橋健太、ストマックのあたりにパンチです。ちょっと本当にお互いの三沢そして小橋のイメージが戦いながら、あるいはずれてきているかもしれません。ブレインバスターの体勢、抱え上げてこの位置から、この位置から前に落とした、顔面から落とした小橋、さあカバーに入ります。ちょっと見ている我々も次何が来るのか分かりませんね。読めなくなってますね。こういう試合の流れが2人の間でおのずと立ち上がりから作り上げられております。ただその三沢の表情を今見ておりましても、着実にそのダメージは加わっているようですね。ダメージが加わってますね。15分経過のアナウンスがありました。60分日本勝負です。小橋が三沢をロープに飛ばして、もう一回きちんしてもらう、三沢が1回転、とりあえず今のところはボディを狙ってますよね。あ、なるほどね。先ほどボストンクラブもありました、そしてキッチンシンク、ストマックもありましたしね。そうでしたね。うわ、もう一回だ、あ、立ち上がった、エボットランニングで打っていきました三沢、小橋を飛ばした、ラリアット巻きついた、フライングのラリアットを見せました三沢。15分を経過してもまだ大きなうねりというものは訪れておりません。戦闘パシーンという乾いた音が日本武道館の天井まで響きました。1万6300人の大観衆がこの領有を見つめております。スライディングキック、さあ小橋を場外に落とした、小橋が今ちょうど放送席の前です。さあ距離を取っているリング内の三沢、試合が一気に場外戦にもつれ込むのか。さあ三沢がロープに飛んだ、三沢がロープに飛んだ、さあどうするんだ、くるっと三沢が1回転、場外の小橋に向かって、あーパワースラム、場外でパワースラム、エプロンから走った三沢を捉えてパワースラムを打ちました小橋健太。冷静に見ていました小橋。竹内さん、あの位置から落とされた三沢、当然自分はやっぱり当たったと思っただけにですね、そうでしょうね、やっぱりそのダメージは大きいですよね。そういえば去年の10月31日は三沢がエプロンからタイガードライバーを打ちました。あのシーンは本当に鮮烈、場内からは悲鳴さえも起こりました。
今この2人の戦い、このエプロンというのが非常に危険なゾーンになってますよね。一つのポイントになりますね。小橋が三沢を鉄柵に振っています。2年連続で年間ベストバウトに選ばれたこの2人の試合、さあエプロンです。竹内さん、エプロンですよ。何か仕掛けそうですね。そうですね。さあ小橋が三沢の後ろ髪を掴んでいる。さあパワーのボールの体勢で持っていくのが、去年の場外大会のエマの返しを今回持ってくることができるのが小橋健太。さあ返します。キックでかわして、あと腕折りだ、腕折り、うん、あーだーだ、あー場外鉄柵に三沢の肘を打ち付けた。こんな攻撃は全く考えられませんでした。エプロンからなんと鉄柵に三沢の右肘。小橋自身も全く考えてなかった、とっさのやっぱり作戦でしょうね。なるほど、確かに今何をするのか全く動きが分かりませんでした。場外の鉄柵にまさにその重力をも利用して三沢のエルボー封じ、苦戦して場内から三沢コールが起こりました。首に腰にあらゆるところに痛みを持っている三沢、そして自らが攻撃の突破口にしているエルボー、そのエルボーを封じようという小橋の場外での攻撃。さあもう一回鉄柵に三沢の右肘を固定します。うわ、今顔面にも足が入りました。ちょうど鉄柵で鼻の上のあたりをぶつけてますよね。鼻の上ですか。うわ、すごいところでの小橋としては当然腕を殺そうと思って勢い余ってね、やっぱり後頭部に行ってやっぱり鼻を打ってますよね。あ、なるほど、あくまでも小橋の標準は三沢の右肘です。さあ三沢がこの状態から脱することができるのか。もう一回、またエプロンですね。もう一回エプロンですよ。小橋はリングの中に戻って、エプロンには三沢、右肘を持っている。どうするんだ、コーナーを挟んでいるぞ。あーと、あーと、腕折り、腕折り、連発で打っていきます小橋健太。あーと、鉄柱の金具に打ち付けた。場内からは悲鳴が上がりました。竹内さん、小橋がここまで非常になっている姿、あまり記憶にありません。もうあそこまで行きますとね、これはもう三沢の腕を折ってもいいという一つの決意ですよね。小橋の中にもそういう一つの確認ができてますか。できてますね。そうでないとあそこまでやっぱ攻めきれないですからね。そうですね。うわ、三沢の右肘の状態はかなり心配されます。3点チャンピオンとして今宵が初防衛戦です。ただ黄色信号から間もなく赤信号に点滅しようかというところ、リングの中に戻して腕を取っている。そのまま戻した、落下させました小橋健太。一気に形勢逆転、場外戦で小橋がペースを掴んだ。もう一回持っていくのがリングの中央、飛んだ。ブラーンとしています三沢の右肘。さあキーロックです。こういう技が地味なダメージが残っていくことでしょう。20分経過しています。そういえば竹内さん、去年の 10.3 日は三沢の左右両肘の棒で小橋が苦い思いをしました。そうですね、それだけにまずやっぱり腕を殺そうという部分の作戦でですね、やっぱり普段は使わない技でも非常に効果的に使ってきますよね。そうですね、今回が5回目の三沢小橋の三冠戦、やはり内容質ともに全く前回までのものとは違うものになってきました。三沢が攻撃の突破口としている、そして試合を決める技、そのエルボー封じ、制した小橋の連続技が光っています。キーロックまで出しました小橋健太です。さあチョップを振り下ろします小橋健太。まだその右肘の攻撃を続けていきます。アームブリーカーに持っていきます。連発で打って、おっと三沢形勢逆転か、エルボー打った、その右肘で打った、バックに打ってアフネルソン体勢、あっとそこからくるっと一回転、うれしぎ、うれしぎ、うれしぎ、逆十字の体勢、ペイント伸びている三沢の右肘、これは三沢大ピンチだ、三沢が危ない、三沢の右肘が大ピンチに陥っている。さあ
開始直後のデッシーのですねヒントがここにあったような感じがしますね。確かに謎のデッシーがここにありました。無謀封じを徹底しました小橋健太、あの必要なまでの腕しぎ、そしてアームブリーカー腕折り。さあ今日はまだ大きな投げ技もありません。徹底して腕に攻撃の照準を絞っています。スピンキック三沢ロープに飛んだ。おっと顔面キック、まるで田植えを彷彿させる顔面キックを見せました。腕が使えないから足しかないですよね。スピンキックを捉えてバックになった、バックになった、ジャーマンのエース、ジャーマンのエース、さあ立ち上がってバックになった、エルボー、エルボー封じてバックになった、ああ、フレルソン投げっぱなし。さあ、小橋チャンス到来、3番のメルコを手にするか、あーと、腕が止めたいている、ピーンと、ピーンと、伊沢の腕が伸びている、いい形だ、アームブリーカーですね。これは我々の左の勝負、伊沢は一戦の大ピンチ。の鼻でしょうか、今血が滴り落ちております。すごい鼻血ですね。そうですね、ちょっと今胸のあたりがもう真っ赤になりつつあります。あーっと、ご覧の鮮血です。これは竹内さん、どの攻防でどこで切れましたかね。ちょっと分かりませんね。三沢が右肘大ピンチ、一方の小橋は鼻からの出血、大変な試合になってきました。60分一本勝負の三冠戦です。まあ、思い当たるのは先ほどの三沢のキックしかないですよね。キックですかね。あ、なるほどね。ハイキックを見せたその三沢、あるいはそのキックで小橋の鼻から出血があったのかもしれません。小橋の分厚い胸板に血が滴り落ちています。停止して右腕殺しの小橋健太、脇固めの体勢に持っていこうというところです。ぐっと体重を落としてくるっと三沢が1回転、さあ DDT を打った。これで体勢を持ち直せるか三沢。腕に力が入らないのは辛いですね。そうですね、あの得意のタイガードライバーも当然腕力が必要になります。スピンキックを捕まえて、あーっと顔面にキック、あーっと小橋が崩れ落ちた。小橋が距離を取って場外に今逃れます。これもちょっと意外な展開になってきました。圧倒的優位に試合を進めていた小橋健太、その小橋が鼻からのおびただしい出血になっています。場外小橋、リング内三沢、両者ともに多大なるダメージを被っての60分一本勝負の三冠戦です。ようやく立ち上がってリングの中に戻れるか小橋。リングの中には三沢がいます。25分が経過しました。チェイチョップを右腕に振り下ろします。小橋蹴った、エンゼイにも打って、エプロンに小橋、エプロンからエプロンバスターですか、どうするんだ、曲がるか、さあ耐えます。いや、しかし三沢も投げ切れない。あっと体が受け取った、投げられるか、小橋が投げるか、あっと場外落下、三沢あっとの膝だ、膝エプロンの挟んだの攻防になりました。マットの上で大の字、その呼吸が同じように速いテンポで胸を打っています。今のは三沢の剣の素晴らしさですね。そうですね、もちろんその天性のものもあります。試合感というものも素晴らしいものがあります。通算三冠防衛回数は19回、今宵防衛すれば通算20回、そして今回は初防衛になります。今這うようにして小橋がリングの中に戻ろうとしています。25分がすでに経過している。60分一本勝負です。あと、さあ三沢が、三沢がエアロの推進だ。小橋に休める暇を与えません。今のであるいは後頭部も強く打っているかもしれません。小橋、この小橋の視線が朦朧としてきました。すごい竹内さん、過去の三冠戦とのどういう25分の意味が全く違うような気がするんですけれども。そうですね、違いますね、重さが違いますね。そうですね、
場内は一転して小橋コールになりました。さあ三沢が場外にもう一回出てきました。今和田恭平レフェリーが小橋そして三沢ともにその意識の確認などを行っています。まだ両雄は戦える状態なのか、そういうチェックも行っています。さあ三沢が小橋をリングの中に戻します。25分が経過してこの三冠戦は再びスタートを迎えます。さあ赤コーナーのトップに立った三沢、リングの中は小橋、ミサイルキック高い打点だ。あーっとご覧の出血の小橋健太、天を仰ぎます小橋。もう一回今度は青コーナーのトップに立つ三沢、第23代のチャンピオン三沢。さあボリーアタック、高いボリーアタックを見せました。おー返した小橋、返した。ただカバーに入っている三沢がその右肘を気にしています。今は試合を優位に進めている三沢ですが、後々絶対この右肘の影響出そうですね。出てくるような気がしますけど ね小橋にとってはその右肘一つの突破口になります。ただ小橋の意識の方が今は心配な状態です。セカンドロープにもたれかかっている小橋。さあタイガードライバー打てるか、痛めたその右肘でタイガードライバー打つことができるか。リングの中央まで持ってきた。さあロックした、抱え上げるか三沢、返します小橋。もう一回立ち上がってキックを打って掴んだ、抱え上げるか三沢、まだ上がらない。おっと今2位を当てている、抱えたタイガードライバー、あっと今ロックがほどけました。やはり竹内さん最後まで投げ切ることはできませんでしたね。上がったところまでは良かったんですけどね、落とすときはやっぱりためがなかったんですよね。そうですね、この時のそのため、そこまで持っていくことが三沢はできませんでした。三沢の右肘にはもう力が入らないでしょう。一方の小橋は意識があるかどうか、放送席から見ておりましてもちょっと確認はできません。ただその視線がちょっと宙をさまよっております。もう一回エプロンの攻防に持ってくるのか。放送席の前、去年はここからのタイガードライバーがあった。まさにその体勢に持っていこうというのか三沢。さあロックした三沢、場外に持っていくのか、あの再現なるのか、場外へのタイガードライバー、エプロンでの攻防、ショルダースルーで小橋が返しました。小橋にとっては当然の場外へのタイガードライバー、痛い苦い思い出があります。ちょっと小橋の出血も今止まりつつあるでしょうか。少し血の状態、あった。さあ場外で、場外でハーフネルソン体勢だ。さあ鉄砂が緩るか、おっとこらえてエルモット、強引でしたけどいい角度で落としましたね。そうでしたね。そして今その小橋が鉄柵に振る際に集まる報道陣に対してドキリという、およそ小橋らしからぬ非常に荒っぽい言葉を使いました。そのあたりにもこの試合の中で集中力、テンションの高さが伺えます。この試合は本当に分刻みで両雄の主導権にコロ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 変わっていきます。さあもう一回小橋がリングから場外に三沢を捉えます。何を持ってくるんだ、いや戻します、いやいや、その間にはエプロンがあります。エプロンで三沢をわしづかみ。さあここからブレンバスターの体勢に持っていくか、抱えて、おっと三沢がバックに回った、バックに回ってくるっと回ったら小橋だ、小橋だ、ジャーマンスープレックスホールドに丸めた、返しました三沢。長男が大ストッキング状態になりました。勝負タイムがすでに60分の日本勝負の半分を超えました。30分を超えた三沢対小橋の三冠ヘビー級選手権試合、小橋にとっては試合を決めるラリアット、あるいはあの技があります。それを持っていくのか。さあまずはリングの中央、
パワーボムに抱えられて落とした。さあ連発で追っていくのは小橋、もう一回挟んで抱え上げるか。三冠の守る三上沢、強烈すれば小橋健太、その両の階段にかかっている。抱え合えた、あーとトップロープ。過去の三冠戦、この両雄とんでもない攻防というものが続きます。さあブレンマスターに持っていくぞ小橋、抱え合えた、あーと前に落とした、そのまんま落とした、カバーに入った小橋健太、少しまた小橋の鼻からの出血が激しくなりつつあります。小橋が一気化成に得意技の連発、まだラリアットはありません。そしてアルゼンチンバックルビーカー式の垂直落下落とし、バーニングハンマーもあります。さあ小橋が握った、少し距離はあるぞ、背中を向けている、うーん、さらっと決まった、完璧に決まった、返した。距離飛びましたね、今すごい実況距離だったんですね、ちょっと届かないんじゃないかと思ったんですけど ねさあ見てる、小橋が熱く握っている、ベルトの時代を一気に取れた小橋健太、まだラリアットが残ってますからね、その握り拳にパワーを込めろ。さあいった、ラリアット、お店を越した、バックからバーッと殴りつけラリアット、しかし下中に後頭部を押し付けられた三沢、距離を取っています。雄たけびを上げました小橋健太、バックに回ってくるわ、バックドロップの体勢で、さあニュートラルコーナーに吸い付けた、さあ出るぞ、さあ出るぞ、バーニングハンマーが出る瞬間が訪れた。おっとおっとおっと、三沢カット、三沢カット、背中ちょっと押し付ける、落ちました小橋健太。さあ再び攻めていくか、アルゼンチンバックルビーカー式の垂直落下落とし、小橋はバーニングハンマーを叩きました。その瞬間がまさに大技、ラリアットラリアットラリアットの落下、これはね昔小橋がハンセンに来た技だったんですよ ねさあその再現でサードローブの三沢、食らった小橋、ハンセンから学んだそのラリアット、今や小橋の必殺技、まだクリーンヒットではありませんが、一気に試合の流れをつかみました小橋健太、胸を抑えます。ちょっとこれも三沢は十分な呼吸はできないでしょう。さあまだ三沢にも若干の体力は残っておりました。場外にエスケープする頭脳を働かせた三沢ですが、ご覧のように立ち上がれません。場外そしてエプロンの攻防が激しく続いた前半中盤、そしてリングの中では小橋が主導権を取っています。さあもうここは小橋にとってはリングに戻した方が得策か、あといや待ってのないところだ、待ってのないところだ、パワーボムに打ち付けるのか、上がるか上がるか、上げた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 、わーっとくるっと返した、くるっと返した、三沢が返した。竹内さん、なんでこんなことができるんでしょうか。強引な裏勘だろうでした ね、 そうですね。35分が経過しています。今の三沢も足で反撃するしかないんですよね。そうですそうです、右肘のダメージは抜けるものではありません。長い勝負、予想されていたこととはいえ大変長い勝負になってきました。三沢が今歩を進めてリングに戻ろうというところ、一方の小橋もご覧のように立ち上がりつつあります。三沢そして小橋がリングを挟んで反対側のコーナーから戻ろうというところです。両雄倒れたままリングに戻りました。
状態を起こします。ここまでスタミナが残っているのがもう本当に不思議な状態になりました。距離を取って立ち上がった先に立ったのは三沢だ。小橋が走った、ジャンピングに顔面にヒット、逃げている、小橋逃げているぞ、おっとラネットをかわした、バックに回った、バックに回った、ジャーマン投げ捨て、ジャーマン投げ捨て、さあ大きな上に立ち上がった小橋、ラリアットブロックしている三沢、もう一回あっとその右で押さえています。三沢がよくブロックしました。あれを切ってしまったらその瞬間に試合が終わるところでした。三沢にもまだその流れ、小橋のラリアットを封じる体力が残っておりました。三沢の目はまだ死んでないんですよね。そうですね、じーっとご覧のように小橋を見据えています。さあしかし一方の小橋も痛めた右腕を抑えながら当然ラリアットの機会を伺って、あーとエルボーだ、エルボー打っている、右の腕にエルボーを打ちました。三沢さあタイガードライブ体勢、投げるか、あった、タイガー、タイガースーパーキス返しました。小橋まだ防衛連発で抑え込む体勢にまではいきません。ただ三沢が肘を抑えながら距離を取っている。小橋が立ち上がる、ブランディングエルボー、三沢のランニングエルボー、三沢がその痛めた右肘をものともせず打ったランニングエルボー、ダッシュを加えることですね、自分のやっぱ肘へのダメージを多少はやられましたよね。なるほど、この小橋の目も目もまだ見開いております。さあ不発のタイガードライバーを打てるか、ドライバーあるいは91もあります。あーっと引っ込んだ、おたまにヒットした、回転してきた後頭部、これはタイガードライバーへの除却となるのか。さあ両手掴んだ、まだ上げられないか、上げた、あー、タイガードライバー91、よく耐えましたね。もうこの小橋のスタミナはゼロに等しいもの、ただ小橋の魂が肩を上げさせました。40分経過、三沢がこの試合を取るか、小橋が待ったをかけられるのか。タイガードライバー91まで繰り出した今宵の三冠戦、時間を取っている。タイガードライバー91まで出して幻のエメラルドフロージョンも出るのか、ローリングでもかわした、さあさあ終わった終わった、あー後ろ投げっぱなし、顔面を押さえている三沢、竹内さん額のあたりを押さえてますよ、もろに額からバットに打ってみたいですね。そうですね、首がフラフラです。先ほどまで見開いていた三沢の目が今半分閉じかかっています。サードロープを伝いながら小橋が立ち上がろうとしています。一発の技の形勢が全く変わってしまいます。ただ小橋も追い打ちがかけられないんですよね。そうなんですね、連発で打てば当然大きなダメージを与えることができます。ただ連発で打てるだけのスタミナが残っていません。さあ今そのタッチロープをも掴みながら小橋が立ち上がろうとしています。この距離はラリアットがあるぞ。三沢が立ち上がった瞬間にラリアット割るか、明日ラリアットヒット、ラリアットヒット、さあ小橋取るか、返した三沢、三沢返した、両雄5度目の三冠戦、あと2回のベストアウトにサルトも取らない試合になりました。おそらく2人ともですね
ね、どうすれば相手を倒せるのかということだけ今考えてるんでしょうね。そうですね、無意識の中でそういうことだけを考えている。あー、テルボー、しかしまだ小橋の右、小橋は握っているぞ、追い返るのだ、まだ小橋は握っている、まだ小橋は諦めない、エルボー3連発、ローリックエルボー。これだけの戦いをしてきながら、この三沢の起点です。さあさあ、三沢がセカンドロープから、おっとひねりを加えた先頭です。意外な展開です。ないでした ね、 ね、ここから次の一手が何か、もうあるいは三沢にはこのエメラルドフローザンしか残っているか。さあさあ投げるか、タイガースーペックス85、さあどうだどうだどうだ、返した返した、伊藤さん、どうしたらこの試合が決まるんでしょうか。もうお互いにね、だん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 もう切り札がなくなってきてるわけですよね。そうですね、切り札とスタミナのない状態の中で誰が何の技を決めるかですよね。そうですね、そして当然この試合で制したものがまさに王道の覇者になります、全日本の覇者。さあ三沢が右の肘、サポーターを手にしました。稼げるショットだ、おっと連発打っていくかもしれない、ローリングの稼ぎに両肘でのボーダー。さあ去年はこれで三沢が勝利した、フラフラになっているかもしれない。さあ抱えるぞ、さあフロー出るか、エメラルドフロージョー、幻の技復活、チャンピオン三沢初防衛、全日本の王道のアルスと共に新チャンピオンが新しい道の開拓へと向かいます。ついに出しました幻の必殺技、エメラルドフロージョン、もう三沢にはこれしか残っていませんでした。当然のことながら両雄は立ち上がることができません。さん、はい、やはり出しましたね、エメラルドフロージョン。やっぱりこれがですね、多分三沢の切り札、最後の最後どうしても勝負がつかなかった時にこの技を出そうと思ったんでしょうね。そうですね、それがまた苦しい戦いの中、大きなダメージの中、それを考えさせた、ひらめかせた三沢は、まさに存在そのものが王道として新たなスタートを切ることになります。チャンピオン初防衛、第23代三冠チャンピオンの三沢光晴が今宵最終日本武道館大会で小橋健太を相手に初防衛に成功しました。武井さん、敗れた小橋ですけれども、はい、これで小橋がこの後どう進むかですね。まあ、小橋ファンからしてみればね、神人への差の負けと見るかもしれないですけど、僕はやっぱり三沢の素晴らしさを褒めたたえですね。なるほど、まさに新体制の全日本プロレスの中にあって先頭、陣頭指揮を取っている三沢がまさに王道新世紀、その道を一歩示した三沢の初防衛戦ということになりました。三沢は立ち上がれるか、自らが再び負け権利を持っている3本のベルトを巻くことができるか、立ち上がる体力は残っていません。敗れた小橋は当然ですが、勝った三沢も立ち上がる力が残っておりません。最後の最後、やはり戦う前から思い描いていたあのエメラルドフロージョン、3本のベルトは主のもとへ行こうというところ、そのチャンピオンが立ち上がることができません。勝負タイムは43分40秒、片襟固め、エメラルドフロージョンから三沢がスリーカウントを奪っています。首に、右肘にダメージを負いました三沢。一方の小橋は試合の途中、鼻からのおびただしい出血もありました。ただ試合の途中、終盤、武井さん、小橋は最後までラビアットを打つという拳の握り、あれを忘れてませんでしたね。そうですね、ともかくもうチャンスがあれば打とう打とう打とうという姿勢、何度も見せてましたよね。そうでしたね、その魂があればこそ小橋にはもちろん当然のことながら新たな道が開けるわけであります。今アンタッチャブルの滝原、そして丸藤、2人に肩を抱え上げられながら栄光の3本のベルトを手にしました三沢光晴です。
でもそのベルトを今自ら巻くことはできません。場内は大きな王道新世紀という横断幕もあります。まさに全日本プロレスが新しい新たな時代の王道を進もうという三冠戦でした。チャンピオンの三沢はまだ起き上がることのできない小橋に歩みかけるのか。いや、ここでもう一回三沢もリングに乗りました。場内は季節して全日本コールに包まれています。チャンピオンが三沢初防衛に成功、チャレンジャー小橋は敗れました。ただファンは新しい全日本の戦いをこの試合で垣間見たはずです。チャンピオン三沢が今自らのテーマ、そして大三沢コールに送られて控え室に消えていこうというところです。99スーパーパワーシリーズ最終日本武道館大会三冠フリー級選手権試合は43分40秒、三沢があの幻の必殺技エメラルドフロージョンで追加を奪いました。放送の解説は竹内康介さんでした。竹内さん、どうもありがとうございました。どうも。でこの最後の試合を飾ります。青コーナー残ったのは小橋、そして赤コーナーは三沢が残りました。いきなり直接対決です。ゴンが鳴りました。60分日本勝負。この2人ご存知、 6.11 日本武道館大会で三冠ヘビー級王者をかけて戦います。チャンピオンの三沢、そして挑戦者の小橋、ある意味その前哨戦とも言うことができます。今日の試合、まずは肩がぶつかります。倒れません。でも投げ捨てる、強引豪快。盛大な拍手が起こります。4550人、超満員に膨れ上がりました。札幌中島体育センター別館です。99スーパーパワーシリーズ、この札幌での札幌中島体育センターでの試合は
最後になります。9月にはこの体育館が閉鎖されます。前日の試合としてはこれが最後、その最後の試合に三沢小橋という現在の全日本を引っ張るトップレスラー、いや、そして田上川田、この4人の四天王が最後の最後を飾るわけです。三沢のエルボーに崩れました小橋、腕を取ります。逆水平、三沢のエルボー、そして小橋の逆水平、2人の試合の序盤はこの打ち合いで始まります。ちょっと一発で歓声が起こります。食らった小橋が接続、突っ込んだエルボー、自ら勢いをエルボーにつけてしまった小橋、三沢の思うがままです。トップレスラーとして全日本プロレスの社長として8年6期の大活躍をしています三沢に住む、まずはハイキック、挨拶代わりのハイキック、田上にとってはこの札幌中島体育センターは本当に思い出の地として刻まれています。かつて三冠のベルトを初めて巻いたのがここ札幌中島体育センター別館でした。96年5月24日、三沢自らを破って第15代の王者、4度目の挑戦にして初めて三冠チャンピオンになりました田上明。その田上を軽々と持ち上げます小橋です。まだ掲げている、滞空時間の長いブレンバスター、無角度から落とされては困りません。そしてこの川田と田上、今日はたもとも分かって、そして今日だけは対戦です。エルボーを打つ逆水平、連発、おっと張っていくロープに振った、ラリアット、川田も右尺骨の骨折から3ヶ月余り、リハビリをして 5.2 東京ドーム大会で復活しました。大阪大会でこの三沢に勝った川田、しかし右の尺骨骨折、王者を返上しました。その返上した王者にまず挑戦してほしいと言ったのがこの田上、しています。突っ込んでのエルボー、ハイキック、三沢小橋がエルボー逆水系なら、この三沢川田はエルボーハイキックの応酬。5分を経過しました。さよなら札幌中島体育センター県試合、エルボーから投げに移行したいところなんですが、なかなか投げることができません。ヒーリフト持ち上がらない、じわじわと詰めて小橋にタッチをしました。今日2度目のコンタクト、非常に札幌のファンにも人気があります小橋健太。小橋、そして三沢、昭
は29年7月11日に竣工しました札幌中島体育センター。国体のバスケットボールの会場として使用されました。ここは非常に使用料も安く、メジャーの団体はもちろんインディ団体も利用しています。いつの間にか北の聖地と呼ばれるようになりました。すすきのには歩いて5分、町の中心部にあります中島公園の中にあるこの中島体育センター。しかし今年の9月で閉鎖されることが決まっています。現在この中島体育センターの周り、中島公園は改装が進んでいます。かつて遊園地子供の国と呼ばれていた遊園地のあったところは移転して、そしてコンサートホールができました。そしてこの中島体育センターもその45年の歴史に幕を閉じることになります。さあ小橋がリング下にエスケープしました。田上が追っていく。中へ中へ、しっかりとハイキックを返していきました田上明。川田の返上したベルトをかけて 3.6 エキサイトシリーズ最終戦、日本武道館ではベイダーと三冠決定戦を戦いました。しかし12分51秒、三冠史上4番目に短い勝負タイムでベイダーの前に敗れました。ベイダーの私この三冠のベルトを巻いた思いの地だけに田上の奮闘というのは今日は光ります。さあ三沢にタッチをしました。バッタリと倒れました小橋、先頭ここでカバーに入ります。ツーカウントで返した小橋、スリーパー、闘志あふれる表情です三沢。こらえる小橋、非常に三沢の表情が若々しく映ります。さあ田植えとの合体技はありませんがタッチをしました三沢。試合の権利は田植えと小橋、よしのホップ小橋は2で返しています。拍手が起こる札幌中島体育センター、この正式な名称としては札幌中島体育センター別館といいます。小橋の首をひねってちぎっていかんばかりに、このぐっとこの小橋の顔を右90度に向けようと試みております。胸のあたり汗がびっしょりこの覆っています。田上、その田上から再び三沢へ、三沢とこの小橋、三沢小橋、三冠戦では4度も見えましたがいずれも三沢の勝利。小橋の三沢越えは、いつなるんでありましょうか。それがあるいは 6.11 日本武道館大会で出されるのかもしれません。10分が経過しました。60分の一本勝負。さあいきなり勝負だ、ここでカットに入って川田、川田のハイキックエルボーへ、アワーボムの体勢だ、ひねった返した、起き上がったローリングエルボー、顔面キックバックを取ってハーフネルソン。10分過ぎたばかりというのにもうこんな大技、小橋の三冠にかける意気込みというのが伝わってきます。小橋自身は三冠はもちろん五冠へ応援の道、今、ひた走っています。6.9 仙台大会では
エースガン組の挑戦を受けます。2度目の防衛戦、そしてそれに勝って6.11日本武道館大会三沢の三冠ベルトに挑みたい。そして五冠王としてこの全日マックの頂点に立ちたい小橋。場外ね、その三沢に対して小橋がじりじりと歩み寄っていきます。川田も来た、小橋は戻ります。川田は三沢をゆっくりと抱え上げる、リングに戻す川田。小橋が待っています、小橋が待っています。そのままカバー、ここは田植えがカット。しかし三沢のダメージはかなりのものがあります。もう一度カバー、和田恭平レフリーのカウントは2。ハーフネルソンは出ました。しかしこの技2つでマットに沈むほど三沢もやわではありません。現在のチャンピオンです。第23代三冠ヘビー級チャンピオン。去年の10月31日日本武道館、この小橋を破って王座へ4度目の返り咲きを果たしました三沢光晴。 1.22 初防衛戦は大阪、川田に敗れました。川田返上、決定戦でベイダーが勝った。そのベイダーのベルトに東京ドームで挑んで、そして5度目の王座返り咲きを果たしました三沢光晴。小橋の逆水平、そしてジャンピングニーを食らった三沢、足がロープについています。三沢にとってもこの札幌中島体育センターは非常に思い出深い土地です。札幌中島体育センターでは過去3冠戦3試合を行われています。93年の5月21日三沢ハンセン、三沢が初めての三冠王を取り、三沢がハンセンを破って3度目の防衛を達成しました。95年の5月26日これもまた三沢ハンセン、三沢が2度目のチャンピオン返り咲きを果たした。ハンセンを破って2度目のチャンピオン返り咲きを果たしたのもこの中島体育センター。そして96年5月24日これも三沢、しかし三沢が田植えに敗れました。田植えが初の三冠のベルトをこの札幌のマットの上で巻きました。三沢にとっても非常に思い出深いこの中島体育センター。その三沢がやられています。ギロチンと2位、また落ちてきた。田植えのカットで難を逃れます三沢。アピールします。場内からは三沢コールが起こってきました。15分経過しました。さあこの体勢、アメリクラッチに入ろうかという体勢でありますが、三沢が右腕で小橋の左腕を掴むような格好、顔を締めています、顔を締めています。非常に厳しい表情三沢。ペースロック、小橋の汗が三沢の髪の毛に滴り落ちていきます。後ろから田植え来た、川田にタッチをします。足川校、足川校外校大属高校の先輩後輩、強烈なキック、サッカーボールキックに逆水平、リングを落とす。
脳に入った。中で返しています三沢。そしてまた先に立ち上がったのは川田。狛江の方はすごい。かかとが入った。起き上がることができません。また川田は右のこの一旦骨折した尺骨のあたりを抑えている。腕を気にしながらも三沢に歩み寄る川田。三沢の腕を掴んだ。小橋に渡します。脇へキック。そして小橋がロープに三沢を振った。チンシンク。そして川津落としへ入っていこうというところですが、その流れを断ち切って三沢パラーセックからギロチン。最近非常にこのギロチンを多用します小橋健太。そしてフルネルソン、エルボーでかわす。逆水でかわしてエルボー、エルボードロップ。前転をしてタウエハイキック、引っ掛ける。立ち上がったところタウエが飛びました。ダイエット起き上がりこぼし式だ。小橋の左腕つかむと、ハイキックでかわして、そしてこらえた。のど輪落とし。一旦ファールの勝ってのど輪いけませんでしたが、もう一度いった。2で返した小橋、ちょこんと蹴ります。再び場内へ。まさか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 の断崖落とし。完工するのか。エプロンサイドから体勢を崩してバックコーナーへ寄せて、コーナーに座らせた。川田が来た、川田が来た。味方でかわす。この間に小橋はコーナーを降りた。捉える。キックから場外へ落ちていきました。エプロンサイドの DDT。 まだ田植えの構成が続きます。中に戻る鎌田。フォア2で返しています。汗びっしょり。四天王の共演。もう一回のど輪落とし。これはしかしダメージを最小限に抑えました。小橋鎌田が待っている。鎌田へタッチ。ゲリからハイキック、ハイキックの応酬だ。しかしここは負けません。田植が倒れた。川田も倒れる。場内のお客さんが床を踏み鳴らします。さあバックを取ってジャーマンの体勢でありますがこらえる。ここで三沢が入りました。20分経過をしました。さよなら札幌中島体育センター記念試合にふさわしいこの四天王の共演。さあ三沢、タイガードライバーだ。ツーカウント、決めに行きました三沢。ハイキック、三沢エルボーに行こうとしましたがハイキックもう一回取った。ラリアって投げ倒した。ここは三沢の肩が上がっていたか。小橋にタッチ。五冠王への道、小橋三冠戦の前哨戦。後ろから串刺し、
そして小橋パワーボールの体勢こらえます。こういった修羅場は何度も何度もくぐり抜けてきている三沢。しかし小橋が持ち上げた、コーナーへ叩きつけた、デンジャラスパワーボム。さあ小橋ムーンサルト、田植えが行きます。田植えを何とか振りほどきたい。三沢が起き上がる前、あっと前転してエプロン下に落ちていきました。プロムスタート、カウエ、ドボはカウエだ、鉄柵へ投げ捨てた。後半に三沢が起き上がって、三沢が飛んだ。三沢の飛べを食らいました小橋。ばったりと前から崩れ落ちていきます。その三沢が歩み寄ってきます。小橋の汗で紙テープが肩についてしまった小橋。三沢は中に戻しました。田植が待っている。さあ田植、川田が来た、一瞬隙を突かれた。川田に喉は確保できない。この辺りは普段コンビを組んでいる2人踏み切っています。この間に三沢が飛んだミサイルキック、三沢のミサイル、そして田植の喉は必殺技の連発。なかなか決めることができません。タウエが入ります。同じ鉄は踏みません。ロープにエスケープ。この辺りはうまさがあります小橋健太。さあ今度はリング中央決めにかかります。タウエ返した、三沢が入る、絶妙のタイミング、ハイキック、暴れた、川田カット、三沢がカードを落とした。まだ川田のパワーボム、そして小橋のラリアットも出ていません。ダイナミックボム、さあ決めるか、三沢田植え組。小橋が返した意地です。意地以外の何者でもありません。さあ三沢にラリアット、しかし崩れた。田植の時間になるのか。川田カット、川田カット、川田の円錐、そしてあーここもカット。今度は正真正銘ラリアット決まった。小橋カウント3、最後は小橋が伝家の宝刀ラリアットを抜きました。移動挑戦で田植えに決めました。四天王の共演、さよなら札幌中島体育センター記念試合、川田と組んだ小橋が田植えをマットに沈めました。そして三沢との三冠戦の前に非常にいい形でこの試合を終えたことになります。敗れた三沢と三沢、このマットで肩口を抑えています。このフルが三冠戦にどう影響するかちょっと気になります。勝った川田小橋組、京都大軍以来かと思われるこの2人のタッグマッチ、場内からも大きな拍手が起こります。両者が握手、そして川田の方は倒れている、田植の方をちょっと心配そうに見やりました。三沢もまだ起き上がっていません。まだ強兵レフリーが心配そうにこの2人の様子を見ています。田植がようやく腰を上げようかというところ、そして三沢も立ち上がりました。この札幌中島体育センターは9月で閉鎖、10月からは
豊平公園内に新しい体育センターがオープンします。またそこで全日の選手と会うことができるはずです。もうちょっとね、踏ん張れたかな、顔があるか、まあね、これと全日本というような戦いを、ね、いつもと違うような感じで、ね、まあ、みんなはまた、ね、新たな気持ちでやってるからね、まあ、まあ、まだまだね、もっともっと全日本という試合をもっと面白くしていきますよ。今日は異色の組み合わせで、最後全日本コロナの頃ほどお客さんは大満足して、振り返ってみていかがでしたか。そうですね、まあもうゴディにね、この札幌中島でシングルマッチで勝ってから四天王っていう呼ばれ方をして、で今日その4人で、その最後の全日本最後の試合をね、中島の最後の試合を飾ることができたっていう、またそのタイトルマッチとはまた別のね、いつもと違ったそういう気持ちと、やっぱりリングに向かうとやっぱりどうしても自分がやっぱそうやって抑えきれないから、そういう飛ばして、ね、行っちゃいましたけどね。今日は異色の組み合わせの試合だったんですけども、どういった？いや、今日は別の意味で考えて試合しました。なぜかな、その普段の感情はリングに出さないで、その代わりまあ正面でぶつかったのが正面からも2人ともぶつかりましたけど。まあ、普段のそういう感情的なものは全く考えないで、別の試合って言ったらいいんですけど、お祭り的な試合っていう感じで、そういう意味でこういうクラウドを組んだんだろうかな、そういう意味で考えて今日は試合しました。最後は川田さんが4人の手をつないでこう握手して、うん、それは意味はないけどね、うん、また明日からは普段通りでまたガンガンいきます。最後全日本ホールが残ってすがすがしい感じで終わりました。それはいいことだね。お疲れ様でした。2度目の防衛戦になります。はやぶさ新崎人生組に大森高山のチームノーピアーが挑みます。アジアタック選手権試合60分一本勝負。こちらチャレンジャーチームノーピアーを名乗ります大森高山組、そして第65代アジアタックチャンピオンはやぶさ新崎人生組です。大森コールが起こります。札幌中島体育センター画面の右、チャンピオンチーム、おっとチームノーフィアは握手。お互いの健闘を誓います。はい、中一人です。はい、一人下がって。まずチャレンジャーチーム大森が出ます。チャンピオンチームは早見さん、本人がなりました。アジアタック選手権試合60分一本勝負。まず大森が新崎人生を挑発します。
ファーストコンタクトバックを取った早草。ロックした腕を離しにかかります。腕を取って後ろを取ります。大森中尾、腕の取り合いです。ブランドの体勢になっています。早草が体を入れ替える。本田泉田組から2度の挑戦で勝ち取ったアジアタックのベルト、現在チャンピオンが早草、そして新崎人生です。今年の2月13日のこの全日本プロレスのファン感謝デーで取ったベルト、第65代のアジアタックチャンピオンです。早草、そして新崎人生、3月19日にはここ札幌中島体育センターで FMW のリングで初防衛戦を行いました。黒田田中組を30分35秒、この早草のパレコンアロー2連発で見事沈め初防衛を果たした、その思い出の地札幌中島体育センター、今度は全日のリングで防衛戦を行っています。その早草が大森の左の足を痛めつけていきます。試合はまだ始まったばかり、大きな動きがありません。まずはじわじわっと一点集中痛めつけていきます。アジアタック選手権試合、日本最古の現存するこの争われているタイトル、日本最古のベルトが前日から他団体の選手へと流出しました。それを取り戻さんとリングに上がっている大森高山組。大森、ロープに振ります。両者ともに倒れません。逆に大森が挑発します。正面衝突、体格では大森の方が2倍くらい大きい、そんなようにも見えます。早草が吹き飛ばされました。交渉110キロでありますが、大森は130キロくらいはあるでしょう。お互いに読み合い、かわす、おっと、お互いドロスキック。大森のアピール忘れません。早草は人生へ託しをしました。しかし大森は、大森は待っています。自分がやるんだ、そんな雰囲気が伝わってきます。リング中央、独特のリズムを取ります新崎人生です。このチャンピオンカーニバルに他団体の選手としては初めて参戦した新崎人生、1勝8敗の9位に終わりました。その1勝を挙げたのがこの大森です。唯一勝ったのが大森高尾。その大森が非常に足の長い、コンパスのあるこの大きな恵まれた体格を利用して、そしてこのシリーズ晴れて全日正式入団を果たしました高山義弘です。全日本プロレスの高山義弘、新崎人生と相まみえます。力比べ、まずは高山の左手と、そして新崎の右手離れました。ゆっくりと時の流れをかみしめるようにこのリズムを取っていきます。新崎人生バックを取ろうとしましたが腕を逆に取られた。腰を落としてこの力を加えていきます。腕を取り返しました人生。ヘッドロック、グランドの体勢です。投げば、フェイスロックになっています。脇固めのような体勢ですが立ち上がりました。なんとか自分に有利な体勢を取ろうとしています人生。しかし逆に高山に腕を取られました。196センチ115キロの高山義弘は現在32歳、対する人生も同い年、人生は180センチ108キロ、
体格では高山が十分に恵まれています。早くも5分を経過しましたアジアタック選手権試合です。腕ひしぎに入ろうという体勢、しかしここはリオの腕、リオの手のひらをがっちりと絡み合わせて、その思うツボにはまらないようにしているこの新崎人生です。99スーパーパワーシリーズ札幌中島体育センターでの最後の試合は4550人、超満員に膨れ上がっています。人生が逆にさーっと腕離れた、もう一度つかみ直します。最初からガンガン攻めていくんではないかと思われましたが、しかし始まってみればある意味地味な、しかし自らの力を発揮できるこのグラウンドの攻防が続いています。アジアタック選手権試合、そのまま抱え上げました。高山のパワー恐るべし。新崎はリング下にエスケープをします。はやぶさが追っていきました。はやぶさ人生というこのタッグで何度も全日マットには上がっていますが、しかしタイトル、せっかく取ったタイトル、なんとしても是が非でも防衛したいはやぶさ新崎人生組。フェイントをかけます。はやぶさへロープを飛び越えてエルボーを落としていきました。脇腹へ、高山、鍛えても鍛えきれないところ、その一つが脇腹です。さあ抱えるような体勢になっていますが、高山軽々と持ち上げます。後ろへ放り投げた、腰を折ったサッカーボールキック、強烈、腰を痛打したところにサッカーボールキックです。そして大森が入る、エルボースマッシュ、もう一発狙ってきます。勢いをつける、ロープに振ってドロップキック、この大森のドロップキックも以前にも増して精度を高めてきました。そしてスリーパーに入ります。高山がこの全日マットに上がり始めた時、チョークではないかと言われたこのスリーパーを、あるいはそれを大森が盗んだのかもしれません。こういった落殺法を非常に得意にして、左の膝得意にしてきました大森ですが、はやぶさんに左の膝を狙われました。新崎が入ります。試合の序盤、この左の足を痛めつけられていましたが、この5分を過ぎての時間帯でも同じところを集中して攻められています大森。ぐっと腰を落としている、その荷重に耐えることができるか大森。かつては秋山と組んで第62代王者として君臨しました。その大森を助ける高山、3年にわたり12回の防衛という輝かしい成果を残しました。秋山大森コンビ、同期入団のこのコンビは発展的に解消しました。秋山は小橋と組んでバーニングを、しかし大森は一人もがいていました。そんな中転機になったのが高山との世界最強タッグでのコンビでした。吠える大森がありました。そして今年に入って大ブレイク、殿下の宝刀アックスボンバーを身につけました。その大森、しかし今日はこの選手権試合苦しんでいます。かつては秋山と組んでこのアジアタッグの頂点に君臨した大森、2度目の王座返り咲きに目指します。タッグパートナーは変わっていますが、しかしその道のりは非常に険しい。現チャンピオンのはやぶさ新崎人生に対し、なかなか思ったようなプロレスを展開していくことができません。10分を経過しました。円髄へ、60分の一本勝負です。長丁場です。敵
ガタノの応酬リードを取った。さあ小上渡りの体勢だ。札幌中島体育センターで人生の小上渡り拝ませてくれません。人生という仏像の背中に思い切りキックを入れていきましたのは高山。人生は戻ります。もう一度行きたい。さあ腕取った、腕取った、腕取った。札幌中島体育センターで小上渡りを見せたい。小上なす、小上なす、フラッシュが抱かれます。手形のは高山、しかし大盛りはかわいす。自らの形を作った人生でしたが、しかし大森の前に逆に今度は劣勢に立たされました。ダブルのドロップキック強烈です。2人合わせて225キロ。しかし1たす1が3にも4にもなるのが今のチームノーフィア、恐れ知らず怖いもの知らずの大森高山組。2人が腕を上げタッチを見せます。店をリングして落とす。人生の頭を踏みつけるような感じでキックを浴びせていきます。傑作強烈。先ほどはハヤブサへ、そして今度は人生へ。レフェリーに対しても非常にこの荒々しい言葉遣いを見せます高山です。レフェリーは PWF 公認の西永修一。ハヤブサ人生と黒田田中の FMW での防衛戦でもこの西永がさばきました。そういう感じで返しています。長く伸びた髪の毛を左に右にとこの揺さぶりながら人生を痛めつけていく高山です。川田を追ってこの全日マットに上がった高山が2年半の月日を経てこの全日本プロレスの正式な一選手として入団しました。全日参戦の頃はスタミナがないと言われました。しかしそれは努力でカバーしました。キックしかないと言われました。しかしギロチンドロップを自分のものにしていきました。着実にステップアップ。そして正式入団後初めて組まれたタイトルマッチ、それがアジアへの挑戦権、もっともこのチームノーフィア世界へ挑戦させろというアピールは忘れていません。初めてこの高山が全日マットに上がった97年3月の武道館、いきなり世界タッグオブライドと組んでの挑戦でした。しかし最後は川田のストレッチクラムの前にこの涙を飲んだ高山。その高山から大森です。再びダブルの攻撃を見せようというこのチームのオフィア。足を取った大森は早ぶさえ、そしてキャメルクラッチ高山、テイクのドロップキック、これは痛い。大森が降ってきた。カウント一つで返しました人生。しかし汗が滴り落ちます。お、人生の顔を自分の方に乗せて罵声を浴びせかけます。今の大森が、おー、しかし円髄に入った。細かいキックでありますが決め十分。二人のタッチワークも非常に冴えています。ノーフィア
二の目の防衛戦を迎えているハヤブサ新垣人生組、そのチャンピオンに果敢に立ち向かっています。おお、かわした。そしてドロップキック。いや、これはすごい。大森のカットにブーイングが起こります。おお、中指を突き立てます。大森自らのやり方貫き通します。かわす、キック、足を取った。マンダラ左、ハヤブサも振ってきました。さあ、チャンピオンチームの時間帯だ。大森が外にいますが、ハヤブサ、おーっと、場外へのムーンサルト、三角飛びからのムーンサルトを見せました。そして人生は手刀を落とす、抱え上げます。んトップロップ、ハヤブサだ、ハヤブサだ。人生も2位を、ベラコミコ、さあ人生です。拝んでダイビングアタック2カウントで返しました。高山がその巨体を起き上げたところ、カウントは2です。高山の逆襲、かわした。持ち上げた、この巨体を持ち上げました。早山さん、カバーに入る、カウントは2です。さあ、チャンピオンチームが仕掛けていきます。コーナーに振るハイキック、ネックブリーカードロップ。苦しい時間をなんとかこらえた高山、大森にタッチ、正面から突っ込んでいきました。そしてエルボースマッシュ、2発目。このエルボースマッシュが後でスポンバーにつながっていくはずです。大森がマットに沈めた。しかし、ハヤブサもダメージを受けている。大森が起き上がった。ハヤブサはどうだ。さあ、人生トップコーナーからのミサイルキック、打点は低かったんですが、大森は崩れた。今度はさあ、念仏パワーボムの体勢であります。もう決めるのか、人生カット、ヘッドチダウス、逆に固めた。大森カウントは 2.8。大森の攻撃が続きます。大森の攻勢、攻めまくります。チームノーフィア、このチームノーフィア曰く、会社が決めたこのベルト挑戦、まずは受け入れる、そして世界へ挑戦させるという、この2人、ここで負けるわけにはいきません。極楽固めに入っています人生。そしてキャメルクラッチのような体勢、今度はマンダラひねり、極楽型でマンダラひねりと、この人生のお箱が飛び出します。今度はハヤブサ、ファイヤーバードスプラッシュ、フェニックススプラッシュ、ファルコンバロー、おーっと、ハヤブサの体が宙に浮きました。札幌の宙に浮いたハヤブサ、20分を経過しました。さあ、そして両の腕を後ろから人生、大森カット、このまま投げ捨てるのか、ダ
ブルのアーム投げ捨てた。ダブルでダブル。両者ともに起き上がる、ようやく立ち上がったところですが、大森に捕まった。コーナーへ、反対コーナーに振る。まずは大森、高山の日差しが決まって、そしてまだこらえて、ガンセカのシーン、返したハヤブサチャンピオン、第65代アジアタッグチャンピオンのハヤブサ、新崎人生逆水平、ちょっと力がありません。ハヤブサは高山のサッカーボールは勢いがついている。2で返しています。高山にはギロチンドロップがあります。まだ出ていません。新崎をちょっと睨むような格好。さあ高山ですが、あっとバタついている。逆に投げられた。大森が入る。円陣へ一発。苦しいながらもこらえている早草。想定だ。そしてフルネルソンに捉えて、そのまま投げていった。固める。さあどうだ。ツーカウントで返しました。高山20分にすでに決め、あー決めのポーズが入ります。20分を過ぎている。新崎が入った。さあ早草、向こう向くかこちら向くか。ファイヤーバードスプラッシュ、カウント、大森が戻りました。間一髪、大森が戻っています。その大森にエルボー、ダメージを与えて、もう一度もう一度、今度はトップロックから膝を落として高山をマットに沈めることができるか。早草、これも2です。今度は新崎、入るタイミングを狙っています。立ち上がったところ、これはすごい。なんとか起き上がった高山、そのままカバーに入りました。カウントは 2.9、 あと一歩です。あと一つ、アジアタックチャンピオンに向けて第66代が完走するのか。合体技、この辺りハイキックからバックを取って、そして高山も行く。チームのオフィア、怖いもの知らず。ハヤブサがかろうじてカットに入りました。さあ2人で攻め立てます。大森はハヤブサ、これも2人で行く。2人でこのハヤブサを場外に投げ捨てようという感じ。このままここから落とすのか。勢いをつけて落としていった。変わらず場外の方に逃れていきます。早見さん、ギロチンドロップ、これも2で返しました。さあ大森が入った。大森が入ったということは、もちろんお箱のアックスボンバーで決めるしかありません。その前にこれがありました。大森の得意技、これで決められれば文句はありません。ダイビングディードロップ、カバーに入る。アジアタックチャンピオンの差は映らない。チャンピオンチームが取れます。25分を経過しました。
込めて念仏パワーかわした、早村カットに入った、アックスボンバー、この瞬間に飛び出しました、アックスボンバー。しかしこれもカット、長い試合になっています、今だけ着つかず、障害あるフランチャー、そして大森、今度はダイビング、ニードロップ、後頭部直撃、人生バックドッグカウントに返しています。さあ大森どうする、人生どうする、もう一度右の腕がうなりを上げた、読み切っていました、今度は大森、立ちました、ハヤブサ人生2度目の防衛に失敗、新チャンピオンは大森高山、チームノーフィアーです。265ポンドバートガン、ゴールデンレフトバートガンです。270ポンドジョニー、ジョニー・エースです。村岡コーナー世界タッグ選手権チャンピオンチーム250ポンド、秋山、さあこの選手が鍵を握る秋山純、270ポンド小橋、バーニング燃える心小橋健太、注目の世界タッグ選手権試合です。そしてサバクレフリーは和田恭平さんです。解説は桃田光雄さん、そしてゲストには三沢光晴さんにお越しいただきました。お二方どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあまずは桃田さん、はい、どんなところこの試合は楽しみにされてますか。そうですね、エースガン組がですね、ガン選手がですねかなり体を絞ってですね、キレにちょっと重きを置いているような気がするんですよね。なるほど、で動きもかなりこのシリーズいいんで、選手権ダッシュにものすごい燃えてるんじゃないかな。仕掛けてきた、燃えていると今言葉が出ましたが、さあ仕掛けてきたのがバートガン、そしてジョニーエス組、しかし返す刀、ダンを外にやって、そして2人攻めていくショルダータックル、いい動きを見せているチャンピオンチーム、世界タッグチーム、さあチョップチョップチョップ、さあ力を込めてチョップの連打、逆水平ジャンピングにのっけから飛ばす、ブレーンバスター、滞空時間長い、長い長い長い、渡していく、カバーリーグカウント2。ゲストの三沢さん、三冠戦いよいよ迫ってきました。そうですね、この小橋選手と対戦するわけですが、今のブレンバスターも相当効くんでしょう。そうですね、やっぱり滞空時間長い分だけにちょっとスタミナ消耗するんですよ、上にいるだけで。今日は外の気温は19度なんですが、館内の気温は30度にまで達しています。かなりスタミナもロスすることでしょう。あのブレンバスター食ってしまいました、エース。そしてチンロックを決めています。三沢さんの目から見て、小橋選手の動きはどういうふうに映りましたか。そうですね、調子いいみたいですよね。でもなるほど、カバーに行ったのは秋山、小橋秋山は、チームとしては完成されてますんでね、だいぶちょっと負ける要素はあんまり見当たらないと思うんですけど、なるほど、逆に体を絞ってきたガン、あるいはエースあたりがどういうふうな攻めを見せるのか。おー、しかしハイキック、ハイキックガツンと決めてきた。さあそして桃田さんが話していたこの体を絞ってきたガンがどんな技を見せるのか。あのウィリアムスを KO したゴールデンレフトデルコドロップキック、カバーに行く。確かに序盤を見る限りでは動きはいいですね、はい、そうですね。エルボーを決めていきます。ロープしていく、アイキック、あれをうまくかわした、ドロップキック、
そしてまた小橋が出てくる。館内かなり声援が大きくなりました。逆水平、いやー、いい音がしています。三沢さん、もうすでに序盤に何度もこの逆水平出してますが、これも私たちが感じる以上にこれはきついですね。一発一発重いですからね、小橋の場合は。しかしこれガンも、あー、でもガンの胸がかなり赤くなっています。ちょっと音の違いを聞いてもらえますか。ノブフル、シーシンク、もう一発、そして風掛け、カバーに行く、カウント2。三沢選手はこのガン選手をつぶさに観察されてると思うんですが、この選手は三沢さんはどういうふうな評価を下されてますか。そうですね、一応必殺技というかね、パンチが強いというのはできましたけどもね、オールラウンドで、ね、何でもこなす選手なんでね、意外と器用で何でもやりますよ。なるほど、そして言われているゴールデンレフトと言われる左のボディーブローなんですが、これはやはりかなり きついですよね。やっぱ入りますね、一発、やはりウィリアムスワンって、ね、あれがあるんでね、パンチの場合は。なるほど、これやはりタイミングをうまく出せば相当、ね、意外と有効だと思うんですけどね、さあ場外だ、さあ鉄柵、鉄柵です。桃田さん、このガンの状態ですがいかがですか、はい、かなり息上がってるようにも見えるんですが、いや、まだ息は上がってないと思います。ただ多少ダメージは、出てきてますけども。なるほど、はい、やっぱり絞ってきてる部分ね、スタミナはかなりあると思いますよ。ああ、なるほど、なるほど。逆水平、逆水平、おー、ドスッという音がした。そして秋山が出てきます。ストンピング、第36代の世界タッグチャンピオンです。ダッシュしたのは1月7日高知で川田田植え組を破ってのタイトルダッシュです。そして1回目の防衛は3月6日日本武道館、小川三沢組を破って30分の死闘の末、1回目の防衛を果たしています。おー、ブレンバスター、これはよく返した。対空時間が長い、ブレンバスター、おー、長い長い長い、まだ投げない、まだ投げない、ゆっくりと時が流れていく、今落としていく、カウンター2つ、いやー、これは苦悶の表情です。秋山、5分が経過しています。世界タッグ選手権、場外でやり合います。エースが倒れている、これは秋山がいたぶります。さあ今度は場外だ、さあ何に行く、この秋山の表情どうご覧になりますか。そうですね、まあそんなにダメージはないと思うんですよね、場外でのブレンバスターとそしてエースクラッシャーですが、これはどうでしょうか。場内に戦いの場を求めます。待っているのはガン、カモに行く、これはカウント2、館内の気温は30度を超えています。かなり両選手の動きがゆっくりとなってきました。攻められているのは秋山純、以前は三沢さんともタッグを組んでいたこともあって、その頃は非常に甘えの部分があったんで、このチャンピオンのベルトは巻きませんでしたというふうに言っていました。しかし今小橋と組んでしっかりとベルトを巻いています。自立することができたと見ていいでしょう。その秋山が今攻められています。このまま吊るして、うわー、これは拷問だ、これは拷問だ。いやー、エースのこの辺りのこのなんて言うんでしょう、ダックファイトじゃないですね、やっぱり
なんかスタミナをロスさせるとかそういうのはやっぱりラッパイプが一番効きますからね。なるほど、エースです。エースが攻めていく。そしてアブドミナルストレッチ、グレープバインストレッチ、コブラツイストへ移行します。グイグイグイと締め上げていきます。桃田さん、このかかり具合はどうご覧になりますか？かなりいい位置で、もうちょっと足が内側に入ってくるとかなり絞れると思うんですけどね。なるほど、かなりいい形で入ってると思いますよ。これをロックして、今度はこういった技は三沢さんは川の方にかけられたことは数多くあるわけですが、そうですね、いかがですか？やっぱり疲れてるとかね、前のめりになるとやっぱり苦しいんでね、それは息ができなくなるんで、スタミナだいぶ消耗しますよね。そうですね。いやー、ここまでリングに押し付けんばかりに潰していきます。秋山が潰されていく。さあ潰していく。いやー、三沢さん、これはすごいですね。ちょっときついですね。ここで離してガンが出てきます。ゴールデンレフトと呼ばれる左のボディーブロー、いつ出されるのか。キャメルクラッチに移行します。かなり両選手の体が光り輝いています。この光り輝く体に光り輝くタッグのベルトを巻くのはどちらなんでしょうか。今小橋が後ろから逆水平、一発で離してしまった。そしてエースが出てきます。エースもかつては小橋と組んで第32代第34代の世界タッグに輝いています。世界タッグ王者に輝いています。腰のあたりに膝を落としていきます。三沢さん、はい、かつてエースというのは確かに小橋と組んで2度の世界タッグを獲得しているわけですが、エースの上手さを感じるところというのはどこら辺ですか？そうですね、何でもできる選手なんでね、だからそこら辺がね、どんな体勢からもね、技を打ってくるっていうのがありますんでね、ちょっと油断できない相手ですからね。なるほど、そしてガンに変わった。背骨を砕いていく。もう一度持ち上げてカバーに行った。そしてまた腰を狙っていく。手刀を落としていく。もう上半身真っ赤。ここからボストンクラブ、ボストンクラブ、この表情、まだ余裕の表情が見られます。10分が経過しました。あー、返す返す、この表情、秋山純、あー、まだ返せない。これを取られてしまう。あー、エースがカバーに入っている、フォローに入っている。じっくりとスタミナを奪っていくバートガン、194cm、120kg の体重があります。スタミナの奪い合いです。10分が経過しました。ラリアット、おーっと、エルボーだ。そしてエースが出てきます。桃田さん、ちょっと秋山が捕まってますね。そうですね、危ないぞ、危ない、ムーブメント勝った。今の落ち方はどうでしたか？ちょっと浅かったかもしれませんけど、だけどかなりダメージあると思いますよ。なるほど、かわしてバックドロップ、岩石落とし、しかし秋山は初の盟友、ショルダータックル。かつての盟友です。共に、あ、これはいくか、ハーフネルソン、エスクラッシャー、今度は逆さの最後に行くか、エルボーだ、今度はどうする、ハイキック、コーナーへフリップ、ハイキック、カウント2。いや、三沢さん、本当にこのかつての盟友とやるというのは、そうですね、動きが慣れてますからね、お互いが読み合いでしたね。
ムーブメントドロップ、こういった数々の合体技を見せてきます。そして何に行く、ショルダータック、ショルダータックカバーに行った。まだ3カウントを奪うことができません。お、左が入った、うわ入っている、ボディーブロー、ボディーブロー、うーお、さあ左左左行った、ゴールデンレフト、ゴールデンレフト、ゴールデンレフト、そばっと、さあハーフネルソン、ハーフネルソン、伊沢さん今ちょっと汗で滑ったんですかね。そうですね、あ、まあ、汗で滑ったのもありますし、ちょっと横に流れましたね、はいはい、さあ秋山はジャンピングに、いやエルボーだ、ロペフル、ジャンピングに串出し、そしてノーザンライトホットの星、これはカウント2です。今度はニュートラルコーナー、飛ぶジャンピングにカバーに行く、カウント2、そして今度は合体技、落としていくバックドロップとパワーボの複合技、カウント2、崩れていく。三沢さん、これからこういった暑さの中での試合があるわけですが、非常にこの汗をかくというのは技かけづらいでしょうね。そうですね、まあ、危険な危険な気持ちもありますね。そうですよね。バックスプライダーどうだ、おーっとカウント2、このエクスプロイダーというのは三沢さん相当来るとダメージあるでしょうね。そうですね、受け身が難しいんだね、横から行きますんで。あー、なるほどなるほど、受け身の難しいというこのエクスプロイダー、一発目食ってしまった、ガンがちょっと倒れている、エースがラリアットかわされた、ジャンピングにエースが来た、まともに食った、いや大本がまともに食ってしまいましたね。そうですね、秋山選手最初のやっぱりダメージがまだちょっと残ってるような感じなんですよね。腰をちょっと気にしてる部分もありましたんで、はい、さあガンがまだ倒れている。いや三沢さん、やはりこのガンが食らったこのエクスプロイダーっていうのは相当効いたんですかね。そうですね、ガンもね、受け身がそんなに選手ではないですからね、はい、これはかつて去年の最強タッグでジャイアント馬場さんもおっしゃっていました、まだちょっと受け身に疑問符がつくというふうに言っていました。このガンの受け身、今度はパワーボムだ、パワーボムだ、そのまま丸め込んでジャックナイフ、ゆっくりとカウント、これは3入らない、15分経過、ラリアットはかわされてしまう、さあもう一度力を貯めて、あこれは足がつかまれた、エースラッシャー場外で食ってしまった、いやここら辺は非常にフォローがうまい、あこれは食ってはいけない、ジャンピングに、これは三沢さん、やっぱりこの秋山のフォローっていうのは本当にいいですね。最後危なかったですね、あれも食ってたらもうダメでしたか。ちょっと危なかったですね。場外でのエースクラッシャー、これは食ってはいけません。さあガンがちょっと苦しそうだ、小橋が立ち上がる、手先に、ゴー、左出た、左出た、三沢さん、ホックが入った、入ってますか、この表情はどうご覧になりますか。目が動いてるんだね、まだ、なんとか意識はあると思うんですけどね、うん、これもう仕事変えなきゃいけないですね、はい、左フック、ゴールデンレフト、なった左腕、できるか、そして秋山攻め時、ああかわされた、ハイキック、エースクラッシャーが完全に入っ
乗っていくラリアット3発力任せエースクラッシャーハイキック膝から崩れていくそれではタックル今度は形勢逆転2対1今度はチャンピオンチームチャンピオンチーム有利パワーボムの体勢からエルボーボディアタック気味カバーに行ったカウントツー小畑さんエースはしぶといですねしぶといですねやっぱりやっぱり調子持ちがして左今の脇腹入ってますよ入ってるこの右の危ない They gave us title match. 1, 2, 3. One. The movement. Thank you very much. ああ一発かきむしり顔面かきむしりあーっとランニングネックブリーカー今決まりぐらいはちょっと言われちゃったぜ、ね、ただ気持ちだけは伝わってきました馬場さんはどんな表情で見ているんでしょうか世のジャンピングネックブリーカーフレングメイヤーから今度はスリーパーださあこういった技も得意だった富士さんとしては今どうですかこの具合ですがかかり具合、うん、もう少しね上半身をちょっとこう伸ばしてですね、まだちょっとバランス悪いですねなるほどもうちょっと上半身を伸ばすとエルボー軽く抜け出してドロップキック場外だ場外さあ志賀が頑張りどころでも今の飛び蹴りの、ね、ジャンプ力見たらまだまだ、ね、まだ大丈夫ですねスタミナありますねなるほど、うん、さあどけど鉄柱のそばですがまずはエプロンに叩きつけていくエルボーさあしかしここら辺はよく見てエルボーを打たないと小川がかわす場合もあります今度は鉄が逆に揺られたおーっと大沢崎に飛んできたああ鉄柱だ鉄柱リングの中に入れるああ少しずつ小川のペースになってきましたいやチャンピオンもね、でもきついと思ってる思うんですよね志賀、選手はね、頑張ってるもんだからねなるほどお互い来たねでもうまいですねやはりこの辺りから志賀のペースがいや
これは小川のペースになってきました。ストンピングが入っている、入っている。いやー、ここら辺は憎いですね、攻め方は。こういう技は普通もよく使いますが。そうですね。いやー、効いてます。ゆっくりと知らない間に小川のペースになってきました。第19代の世界ジュニアヘビー級チャンピオン、ネックブリーカー、カバーに行く。カウント2だ。さあ、持久戦になってきました。2度目の防衛になります小川。スリーパーホールド。おっと、今度は返した、スリーパーホールド。そこからですね、ここからどういう変化していくかでしょうね。はい、アナコンダ殺法へと移行します。このスリーバー振っててもちゃんと小川選手はやはりうまいですよね。自分 の体のバランスをね、考えてますよね。なるほど、相手にうまくかからないような形になってますか。そうですね、もし僕が締めるんだったら、左膝をね、さやかにね、当てましてそのままグッと締めるんですけどね。なるほど、志賀が左膝を当てて締めればいいわけですね。小川選手をね、小川選手を背中にですね、当てて。あ、今度はどうか。さあ、今度はボーリングスマット。さあ、何に行く、こっからだ。15分経過、カバーに行く。60分の一本勝負。さあ、もうここでもうガンガン行くしかないでしょう。そうですね、チャレンジャーはボディスラム。今日はもうがむしゃらに行くだけですというふうに言っていた志賀。さあ、いけ、ダイビングボール。ああ、膝が待っていた、膝が待っていた。この膝は、この膝は後々振り返った時に試合の流れを変える一発になってしまうのか、大きな意味を持つ膝になってしまうのか。目つぶし、そしてビデコ座り、そしてバックドロップ、カバーに行く。返した、返した、返した。よく返しましたね。バックドロップの名手来た。今のはでもいい形で入っていたんでしょ。よく返しましたよ。さあ、ここから何に持っていくのか。和菓子、現代の名工、どんな技を出してくるのか。かわして、あー、いいですね、今のは決まりましたね。今のに入りましたね。これは危ないと、危ないと、危ない、危ない、返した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 。まっすぐ頭から落ちていきました。いやー、ちょっと鈍い音しましたね。これはもう志賀選手の力というよりも、地元ファンの、皆さんの声援でね、帰ったんじゃないですかね。なるほど、ファンに後押しされて志賀が頑張っている。でもダメージは深いですね。あー、もう苦しそうだ。こっそりうずくまった。しかし、これをバックドロップ、バックドロップ、バックドロップ、返す刀、返す刀でバックドロップ。藤田いかがですか。いやー、チャレンジャー、びっくりしました。志賀選手はここまでやるとは。同じ形で返していきました、バックドロップ。いい根性してますね。さあ、攻め時。第20代の世界ジュニアヘビー級チャンピオン、何に持っていく。バックドロップ、1回転、ジャーマンだ。天空に一滴、ジャーマン、ジャーマン。今チャンピオンの表情見たらあれですね、余裕はあんまりないですね。なるほど、さあ行け。あー、またもや、この一撃、あー、見て、見て、見て、現場から急所を攻めていって、バックドロップ、おー、
ですね。いやもうね、志田選手は 120% の力を、ね、出してますよ、はい、初めての、ね、世界選手権でこんだけもうやるってすごいですよ。そうですよ ねさあちゃんと取りますよ。これはもう限りなくもうカウントスリー入ってもおかしくないような感じですね。いや頑張りましたね。あともう一歩チャンピオンもびっくりしたんじゃないですかね。なるほど、僕も今この解説見てて本当にびっくりしました。しかし残念ながら地元のファンにとっては残念ながら滋賀タイトル奪取なりませんでした。滋賀コールに詰まりましたけどね。いやもうでも結局負けてるんで何も言えないです。いや小川選手に話を聞きましたら、滋賀選手の急成長ぶりを非常に痛感したと言ってました。いやでもまだまだ結局、まあ、そう言っていただけると嬉しいですけど、まあ結果はこういう結果ですから何も言えないです。武道館で川田田植え組と戦うわけなんですけれども、アジアタッグチャンピオンとしてですね、今度は全世界タッグチャンピオンに挑戦するという形なんですが、今のお気持ちを聞かせてください。挑戦？冗談じゃないよ。全然挑戦じゃないよ。今タイトル持ってるってことで俺らの方が上なんだから。そうそうそう。なんで無冠のやつに俺らは挑戦しなくちゃいけない。今日だってアジアタッグ選手権にしろっつったろ。俺はアジアタッグ取った時点で。向こうが俺らに挑戦する、うん。それが当然であって。もちろん俺らは今日勝って。この間仙台取られた外人あいつらからもう俺らまた取り返してる。ほんでもうタッグのベルト全部俺らが巻いてる。まあエースは個人的に気に食わねえからちょうどいいや。ああ次のターゲットあいつらにしてやるわ。川田田植組は、まあ、全世界タッグチャンピオン四天王にも名を連ねる二人で、結構実力差に開きがあると思うんですけど。ふざけんな冗談言ってんじゃねえこの野郎。お前今日の試合見たらどっちが強いか一番わかるだろうな。お前おい
何言ってんだ、冗談じゃねえよお前。実力差っちゅうのは全然ねえよ。そんなもんは本シリーズの勢い見たんだろお前ら。今更そんなこと言ってんじゃねえよお前。向こうはねなんかね変なキャリアとか格とかでねあぐらっこいてる間にね俺らもう上に行ってんだ。それもまだお前ら全然分かってんよ。お前らもそう上の連中もそう全部上がらしてやるわ。今日注目のタック戦を迎えました。川田俊明、田上明組対大森高尾、高山義弘組です。放送席解説は竹内さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ竹内さん、注目のタック戦ですね。何か新生全日本のですね、新しい戦いが始まるという感じがしますね。そうですね、勢力地図がまた一つ変わるかもしれませんね。そしてアジアタッグから世界タッグへのステップになるかというところですね。はい。さあ赤コーナーは早くも田上が下がりました。川田が先陣です。そして大森です。青コーナーは大森。30分の一本勝負タックマッチ、まずは川田と大森です。組み合いました。低い体勢から下から上に突き上げるような体勢です。さあまずはこの川田と大森の対戦。押し込んでいった黒のショートタイツが大森です。ロープブレイク、あ盤面に張っていきました。いや竹内さん、はい、いつもより大森気合が入ってますね。まあ、川田を挑発すると同時にですね、自分のやっぱり息を高めようということでしょうね。はい。さあバックに回った川田です。大森が膝をついています。フェイスロックのような体勢です。首を取りに行きました。グラウンドでの攻防、スタンディングになりました。レスリングスタイルから入りました。さあ倒した川田。さあ大森が苦しい表情です。うん、ところは打開した。試合序盤この大森が川田を挑発しました。それを見つめる高山です。ニュートラルコーナーに押し込んでいった川田。あった、先ほどのお返し倍返し3倍返しのようなチョップ。川田も黙ってはいません。そしてエルボースマッシュ、静かの攻防から一転して打撃技、ハイキック、あエルボースマッシュ、まともにヒットしましたね。いい回避を見せましたね。さあそしてノーフィア高山が入ってまいりました。竹内さん、はい、やはり高山と言いますと川田を思い出すんですよね。そうですね、まず高山の一つの全日本の戦いのスタートはこの川田からでしたからね。そしてこの高山の全日本最初のその参戦した試合がこの川田田上組が持った世界タッグの挑戦でしたね。そうでしたね。お、しかししかし竹内さん、久方ぶりに見るこの高山のスタイルであります。まずは力比べか、196センチの高山義弘、192センチの田上明。押し込んでいきます。ロープブレイクです。一瞬あキックでいった。攻め続ける体勢になっている大森高山組、そう捉えていいでしょう。竹内さん、試合前にこの高山に話を聞いたんですが、はい、全日本で一番新しい自分が全日本の一番古いベルトを取ったことで何だか自分の居場所がなんかできたような気がすると言ってたんですよね。まあ、それが自信の裏付けの言葉になってくるんでしょうね。1週間前の札幌大会でアジアタックのベルトを繰り返しました。さあ田上が張っていきました。あーハイキック、ハイキック健在。さあこれに牙を向くか高山義弘、逆に振っていきました。ハイキック、今度は高山、そしてハンマー落とします。背中、ニーリフト膝蹴り、高山のお箱であります。大森にタッチ成立、壁をロープで振った、ダブルをかわしている。ハイキック、顔に食らった。さあ大森がいきます。エルボー、
度はジャンピングに、この積極さがいいですね。果敢に攻め込んでいます、大森高山組。しかし竹内さん、あのアジアタックの他団体流出は全日のって事件でしたね。そうですね、それだけにですね、どういう形で全日本がさ降伏するかと思ったんですけどね、まさかこういう形で大森高山というですね、新しい力が出てくるとは思わなかったですね。それが弾みになったでしょうね。あ、しかし大森がエプロン勢だ、ジャンピング、ハイキック、放送席直撃、鉄柵まで吹っ飛んできました大森。さあそして放送席前、田植えがマットを剥いだ、マットを剥いだ、大森グロッキーどうする、あ、DDT、 お腹に食べろ、お腹に食べ、中継音が響きました。この辺りが堂々たる風格の川田田植え組の試合運びと捉えていいでしょうか。やはりキャリアの差といいますかね、一番のえげつな差はやっぱり一番上ですよね。あれだけ攻め込まれていてカバー、2カウントです。川田田植え組、93年5月からタッグを結成しています。円熟味を増したこの川田田植え組、6年のキャリアがあります。さあ大森、座蹴りを食らいました。 5.2 東京ドームで100日ぶりの復帰を果たした川田俊明、ニュートラルコーナーです。追い込まれている大森、あー、ズバッと決まりました。こらえます大森。さあ爆発になるか、ここで守っていてはいけません大森。ハイキック、あー、ハイキックを蹴ってもまだまだ行く、まだ行く、大森生まれ変わったか、ここからです、大森がここからです。ここでひるんではダメですね。そうですね、高山との新チームの名前はノーフィア、恐れるものは何もない。川田から田植え、さあタック戦、試合巧者が光る赤コーナーです。徐々に大森が捕まる時間が長くなってきました。上のラリアット、高山とどうしろ、トップロープへ、ギロチンの体勢です。なおもハイキック、さあロープに振ります、ハイキック、まともに食らった顔面の正面。さあ赤コーナーのタッチワークが速くなってまいりました。その分この大森の捕まる時間が長いということであります。逆水平チョップ、竹内さん、ここから期待したいですね。ただ今思いとってですね、一番分かってほしいことはね、一つ一つのやっぱり技の重みといいますかね、やっぱり相手にダメージを与える技というのはどういう仕掛けかということをやっぱり分かってほしいですね。そうですね、それを今身をもって体験しているでしょう大森。エルボースマッシュ、3連発、武道館の1万6300人が見つめています。連発ターの体勢、返せるか大森、110キロの大森、105キロの川田、アジアから世界へ、アタッチ成立、高山です、満を持して高山、川田対高山、96年9月のあの UWF インター神宮大会、あれから3年経ちました。高山自身、自分のレスラー生活の節目節目にこの川田との対戦がある、そう語っていた高山です。高山、顔面へのキック、連発連発、速さといい、重みといい、もう全く相手に反撃に隙が与えないですから ね堂々たる戦いに、顔面キックはかわしました。ハイキック、立ち上がったハイキック、さあどうする、ディリディカ、おっおっ、今のはナックルアウトか、
来た高山残り勝っていきます。右ストレート遠藤組自分のバースの日本武道館高山ダウン上げて自分の右手を使いましたね。川田はね気にしておりますが 1.22 大阪大会三冠ベルトを奪取しましたが右手尺骨骨折。100日ぶりのリングは 5.2 東京ドーム。右手の具合は完治したのかどうか。その右手を使いました川田俊明。ああ先ほどのお返しのような膝蹴りです。スピンキック、スピンキックを食らった。さあスリーパーですね。同時にスリーパーですね。スリーパー入ってます。リングの中央10分経過したあたり高山が沈むか。大森カット、高山としては危ないところでした。さあアジアから世界へ飛び立つことができるか大森高山組。今日の相手は最強と言っていいでしょう。タックルチーム川田田植え組としてはこの辺りか。川田田植え組対大森高山組。大森だ。アジアを取ったのはこの人の右腕でありました。かつて秋山とのタックで保持したあのアジアのベルトとは意味合いもそれからベルトの価値も違うと言っていた。そうですね、このタッチワークからそれからカットに入るタイミング、これが6年のキャリアなんでしょうかね。なんとか川田はここでやっぱり田植えにつなぎたいですよ ね。 そ, うですね。そして田植えがタッグパートナーの川田を引きずり戻して今タッチ成立。眠れる獅子が起きるか。エルボースマッシュ、あ張っていった、顔面に張っていきました。田植えがロープに振る、こらえた、あースピンキック、ヒールキック、ドロップキック、胸板に命中。おっとヒートドロップですね。はい、カバーだ。2で返します。見せるか大森。新チームの名前はノーフィア。リリティ川田、いや田植えの返し技。少しずつ大森がふらついてきたが、喉は返せるか。カットです。岡山がカットに入りました。ロープに飛んで内体キック。さあ大森もそれからカウネもまだ立てません。大森コール16,300人、日本武道館ファンが後押ししています。タッチ成立、気合を入れた、あー膝蹴り、いいリフト、あー投げ倒しました。低い体勢、高い出身、田植え、ハイキック、完璧ですね。196cm、115kg の高山を完璧です。ダイナミックスープレックス、そしてハイキック、高山大投げ、ツーカウント。いやしかし田植えの技改めて見てもダイナミックですね。一つ一つ本当に重いですよね。それが確実にヒットしています。パーン、おー、どこの勝負だ。2人
で打開するか。第66代のアジアタッグチャンピオン、アジアの次には当然世界が見えてる。このシグナルはハイキック、あーラリアット、影の左ラリアット、そして高山としてはここが捉えどころ。この苦しさを超えなければ世界はない。後頭部にアクスボンバー行きましたね。アジアを取ったアクスボンバー、これが3列だ。合体技バックドロップとカバーに入った。お危ない危ない、カウル危ない。さあタウエが捕まっています。あ、何度もしてもリーリフト。さあどうする、カバーした、カバーしたぞ、カバーした、返しました。さあそしてカバーが捕まっている。あ、これはスプラッシュを打って、しかもダブル。まずい、死ぬの食ったぞ。おい、もう文句出せねえよ。おい、あいつはキャリアがうんぬん関係ねえだろ。んなもんは完成してあれだからな、もう出なくてもいい。俺ら100年前、100年早い、おめえら100年前に戻れってんだ。俺ら俺らの100年遅かったじゃないか。怖くて100年早く出てくるのが早いんですって言ってたの。あれは今日はアジア初防衛だお前、今日はアジアタッグだお前。あれはアジアすらも取れねえのかお前。川田泳美お前挑戦者、健闘もなしく敗北。見出しはこれだこれ。来シリーズ俺と大森で世界行きます。そうだ、世界エース序盤じゃねえお前。またよそで行った分ね、ベルト俺らが取り返すから。全日本プロレスの CNM 俺ら全部やってやる。ああ、エースは個人的に嫌いだからちょうどいいや、狙うのは。そんなもんでしょ。ね、皆さんも記事書きやすいでしょ、これで。ごちそうさまでした。よし、よし。これが俺ら、俺ら、ノーフィアー。おい、見とけよ、お前。